皆さん、こんにちは。プログラミング学習チャンネルの武士道です。今回は、ストリームリットという簡単に Python で Web アプリを作ることができるライブラリーを利用して、音声読み上げアプリを作成していきます。Google Translate's Text to Speech API が利用できる Python ライブラリーと、Microsoft が開発した Speech API が利用できる Python ライブラリーを利用して、今回は開発していきます。不明点がありましたら、過去の動画を説明欄に載せておきますので、参考にしてみてくださいね。では、始めていきます。まずは、実行用の仮想環境を作成していきましょう。仮想環境が作成できたら、作成した仮想環境内に入りましょう。仮想環境内に入ることができたら、今回利用するストリームリットというウェブアプリを簡単に作成できるライブラリーと2つの音声読み上げアプリをインストールしましょう。pip の後ろに i をごじ打ちしてエラーになってしまいました。正しく入力し直します。ライブラリーのインストールができましたね。では、サンプルというディレクトリー内に speech.py というファイルを作成し、そこにコーディングしていきます。まずは先ほどインストールしたライブラリーをインポートしましょう。インポートの記載ができましたら、最初に実行されるエントリーポイントを作成し、メイン関数を呼び出せるようにしましょう。では、Web アプリ部の処理をするメイン関数をコーディングしていきます。まずはタイトル部を記載し、結果を見てみましょう。問題なく、表示できていることが確認できましたね。次は、Google もしくは Microsoft のどちらの音声読み上げ API を選択するか決めるラジオボタンを設置してみましょう。問題なくラジオボタンを設置できましたね。このボタンを選択することで、変数に Google や Microsoft という文字列が与えられることになります。次は読み上げる文字を入力するテキストボックスを作成します。実行時に Hello World という文字列を入力されているように設定します。
テキストボックスまで作成できましたね。最後の処理として読み上げる部分を作っていきます。今回の構造としては、ボタンをクリックするとテキストボックスに入力した文字列を読み上げるようにします。内部処理としては、ボタンのクリック判定、読み上げ API の判別、MP3 という拡張子のファイルを作成し、それを読み上げるようにします。コーディングが完了しましたね。実際に動作させてみましょう。ハロー、ワールド。ハロー、ワールド。読み上げが問題ないことを確認しましたね。最後に、文字列を変更しても問題なく動作するか確認してみます。ハロー、パイソン。ハロー、パイソン。問題なく実行できましたね。これで本動画は終了となります。動画を見ていただきありがとうございます。高評価とチャンネル登録をよろしくお願いいたします。また次回の動画で会いましょう。